あんたの顔を見ているとため息が出るわ。病弱だし、何の取り柄もない。お姉ちゃんとなんでこんなにも違うのかしら。こんなことをもう何年間言われ続けてきたのだろう。病気がちな私の世話を母が面倒に感じていたのは幼いながらに気づいてはいた。それに父親も私のことは厄介者扱いだ。おまけにお前は顔も良くないし、嫁にもらってくれる人なんて誰もいないだろう。でも、一生ここに置いておくなんてお断りだからな。私が嫁に行けないと決めつけ、高校を卒業したらすぐに出て行く約束をさせられたのだ。そんな私を見ても姉は助けてくれない。それどころか笑みを浮かべて私を見ているだけだ。いつかこの人たちを見返してやる。そう思った。私の名前はしおり。両親と姉と4人で暮らしている。表向きはごく普通の家族に見えると思う。でも実際、この家庭は私にとって地獄のような場所だった。生まれつき病弱だった私の世話のことで、いつも両親は喧嘩をしていた。どちらも私の面倒を見たくない。喧嘩を予約すると、そういうことらしかった。毎日のように喧嘩は繰り返され、大声で叫んでいるものだから当然私にも内容は聞こえてしまう。だから幼い頃からいい子にしてこれ以上両親に迷惑をかけないようにしようという気持ちが強かったのだと思う。しかし両親にいくら尽くしても私のことは認めてくれなかった。活発で頭のいい美人の姉ばかり両親は可愛がっていたのだ。ミオは可愛いし頭もいい。うちの子はこうでなくちゃ。まるで私とは正反対の姉。手のかからない姉を両親が溺愛するのは当然かもしれない。悲しいが反抗することはできない。ひどいことをされていてもどこかで自分が迷惑をかけているせいだと責任を感じていたからだ。両親のいびりはほぼ毎日だった。せめて料理くらいできないと誰ももらってくれないわよ。そう理由をつけては私に料理を作らせ、楽をしようとする母。最初の頃は母は私を持って行ってくれているのだ。そう考えるようにして必死に耐えていた。でも明らかに母は私に意地悪をしたいだけだった。まずい料理ね。こんなの食べられないわ。いくら頑張って作っても、いつもダメ出しをされて食べてもらえない。もはや文句を言いたいだけのようにも思えるその行動に、私は嫌気がさしていた。前に言われたことは直したのに、何がいけないのよ。我慢できずにそうつぶやくと、私が口答えしたと思った母は一気に機嫌を損ねた。あ？何よ、その言い方。育ててあげた恩を忘れたの？もういいわ。コンビニで代わりのものを買ってきなさい。そう言って大雪の中、半ば強引に外に追い出されてしまった。もともと体の弱い私は極寒の中に放り出されてすぐに風邪をひいてしまった。寝込むと必然的に母に面倒を見てもらうことになる。嫌味を言われるのは分かっているので、普段できる限り体調を崩さないようにしていたのだが、あんな仕打ちをされたら風邪をひくのは当然だ。私の部屋にやってきて面倒そうに水を置く母。あんたの顔を見ているとため息が出るわ。病弱だし、何の取り柄もないじゃない。ほんと、先が思いやられるわ。お姉ちゃんとなんでこんなに違うのかしら。想像していた通りだ。体調を崩すたびにこんなことをもう何年間も言われ続けてきた。私のことを厄介者扱いするのは母だけではない。父も母と同じように姉を溺愛し、私と比べてばかりだった。ミオとは違って、お前は顔も良くないし、嫁にもらってくれる人なんて誰もいないだろう。こんなひどい言葉、普通娘に浴びせるものではない。でも、うちには私の味方は一人もいないのだ。姉も笑みを浮かべてこの様子を見ているだけ。私はただこの悔しさを耐えるしかなかった。
姉が大学へ通い始めると、両親の態度はさらにひどくなっていった。ミオの大学の費用がかかるから、お前は高校やめろ。突然父親からそんなことを言われて、私は言葉を失った。どういうこと？高校までは出してくれるって約束じゃない。私は姉のように期待されていないし、大学に行かせてもらおうとは思っていなかった。それなのに、今度は高校まで辞めろと言い出す父。高校までは卒業させるという約束だったはずだ。気が変わったんだよ。お前の立場で文句が言えるのか？家があるだけでも感謝しろ。父は理不尽にもそう怒鳴り始めた。父が完全に切れたら手をつけられなくなる。それは正直避けたかったが、こんな自分勝手な言い分に納得できるはずもない。でも、私が葛藤の中口を開くと、それを遮るかのように今度は母が声を荒げた。お姉ちゃんは勉強していい大学に入ったんだから、お金は使ってあげるべきでしょ？あんたは我慢して当然よ。姉は付属の私立高校から大学へ進学しただけ。でも両親たちは姉のことを努力家だと褒めちぎっている。せっかくいい大学に入ったのに、卒業しなきゃ意味ないのよ。あんたに金使ってる場合じゃないの。わかったら早く辞めることを学校に伝えてきなさい。きっと予想以上に姉の授業料がかかり、お金の余裕がなくなったから急にそんなことを言い出したのだろう。これ以上私の人生を振り回されるのはごめんだ。そう思うと体は自然に動いていた。私は最低限の荷物をまとめると、その日のうちに家を出た。向かった先は隣の町に住むおば夫婦のところだ。おばは父親の姉。しおりちゃん、どうしたの？こんな時間に。心配してくれるおばの言葉に、今まで耐えていた涙が一気に溢れてしまった。私が事情を話すと、おばはもちろん、おじも怒りに震えていた。泣きじゃくる私の肩を抱きながら、おばはあることを提案してきた。しおりちゃん、うちに来る？ああ、俺たち夫婦は子供に恵まれなかったから、来てくれるなら嬉しいよ。もちろん、しおりちゃんが良ければだけど。おじもそう言ってくれるのだが、こんな病弱な私の世話を引き受けるというのだろうか。そんな迷惑かけられません。おば夫婦に頼って家にまで来ておきながら、私はとっさにそれを断っていた。さすがにそこまでしてもらうつもりはなかったからだ。迷惑じゃないわよ。あなたの両親、それにみおちゃんを見返してやるチャンスじゃないかしら。おばの表情は少しばかり嬉しそうに見えた。確かに悔しいですよ。できることなら見返してやりたい。でも私なんて何の取り柄もないし。その自信なさげな私の言葉を聞いたおばは、取り柄なんて作ればいいだけよ。あなた、興味あるもの何かない？と問いかけてきた。しばらく考えた後、最近読んだ本のことを思い出した。コンサルティングとか。夢というほどでもないし、興味があるという程度のことだ。しかしおばは、いいじゃない、と背中を押してくれた。そしてその夜、おばは私の実家に電話をかけた。あなたたち、しおりちゃんにずいぶんひどいことをしたのね。かなり強い口調で話すおばだったが、あなたに関係ないでしょ？人の家族に口出ししないでくれる？と母も強気な姿勢を崩さなかった。喧嘩腰の母に対してずっと冷静だったおば。しおりちゃんはうちで引き取ろうと思うわ。長い言い合いの末、やはり私の身の安全を確保するためには自分の家に置いた方がいいとおばは決心したようだ。スピーカーになっていた電話口で母は黙ったがすぐにご機嫌な口調になった。はあ？あんな欠陥品引き取るなんて勇気がありますね。最後まで母は私に対する愛情を見せてはくれなかった。
私が静かに泣いているのを見て、おばは声を震わせた。しおりちゃんは欠陥品なんかじゃないわ。あなたみたいな人のところに置いておくにはもったいない。遠慮なく引き取らせてもらうわね。母はそれでも笑いながら、勝手にどうぞ。そう言っていた。電話を切ると、おばはすぐに切り替えて、さ、これでさっぱりしたわね。しおりちゃん、夕飯にしましょう。誰かに作ってもらうご飯なんて何年ぶりだろうか。私はご飯を口いっぱいに頬張りながらまた涙を流していた。それからおば夫婦は高校だけでなく大学まで通わせてくれた。私は必死に勉強し、卒業してから大手コンサルティング会社に就職した。経営戦略に特化したコンサルティング会社だったが、どうやら私にはその才能があったようだ。最初は先輩の後ろについて業務を覚えていたのだが、すぐに一人で担当を持つようになり、会社でも信頼をされる立場になっていた。そして、業界では名前が売れるようになってきた。そんなある日、大きな企業からコンサルティングの依頼が舞い込んだ。私はその会社の名前を見て、すぐに引き受けることを決めた。それは、姉の勤める会社だったからだ。姉は大学教授のつてでその企業に入社していた。いい企業に入ったと自慢してきたところまではいいのだが、それ以降出世の話などは聞いていない。私に用事があるのは上層部の人間だけだろうから、姉に会うことはないと思うが、少しだけ期待してしまう。今や業界で有名になった。私は勝ち組だ。悔しがる姉の顔が見られたら、それだけでも十分だ。当日、会社のエントランスに入り、受付に声をかけようとすると、背後から姉に止められた。しおり、あんたなんでここにいるの？病弱が大企業に出入りするんじゃないわよ。いるだけで空気が悪くなるわ。さっさと帰りなさい。しかし私は何ら動じることなくその言葉を聞いていた。慌てて止めようとする受付の人を姉は睨みつけ、私はあんたたちみたいに毎日座っているだけの楽な仕事でお金をもらっているわけじゃないわ。私に逆らうんじゃないわよ。と怒鳴った。受付も大企業の社員なのに自分とは立場が違うと見下す姉。おかしなことを言っているが、きっと私を追い出すために必死になっていたのだろう。前の私なら姉の勢いに負けていたところだが、今は違う。あら？こちらに呼ばれたはずだけど、間違いだったかしら。首をかしげてわざとらしくそう言ってみた。そうよ。あんたの間違いに決まっているでしょ？あんたみたいな底辺にわざわざコンサルを頼むほど、うちの会社は落ちぶれてないわ。あんたに頼むようになったら、いよいようちの会社も終わりよ。偉そうにそう言い放つ姉だが、その背後に社長と専務がいることには気づいていないようだ。言葉を失っている社長と、今にも怒鳴りそうなのを我慢している専務。私とは完全に目が合っているのだが、姉にはそんなことはもちろんわからない。誰の会社が終わりだって？低い声で怒りを込めてそう言ったのは専務だった。それを聞いて恐る恐る振り返る姉。目の前にいる社長たちの圧力に思わずたじろいだ姉は声を震わせている。いや、急に態度が小さくなった姉だが、専務は容赦しなかった。さっさと帰れと言っていたな。しおりさんに向かってなんてことを。みるみるうちに姉の顔色は青ざめていった。それに追い打ちをかけるように、こちらの方に帰れと言われたので帰りますね。呼んでおいて帰れとは失礼にも程があります。こんな社員がいらっしゃる会社にご協力しようとは思いませんわ。それを聞いて慌てたのは社長だ。そんな、大変申し訳ありません。この通りです。どうか今一度考え直してくださいませんか。必死な社長に続き、専務も頭を下げ始めた。しかし姉だけはその場に立ち尽くしていた。
私に頭を下げるつもりなどさらさらないのだろう。張本人は知らん顔ですけど。私がため息混じりに言うと専務は、お前も謝罪しろと姉に怒鳴りつけた。納得のいかない姉は私に掴みかかる。あんたに頭を下げるなんて嫌に決まってるじゃない。何様のつもりよ。私はすでに管理職。ただの平社員の姉よりも私の方が上だというのに、姉はまだ理解していないようだ。とおっしゃっておりますので、私は謝っていただかなくても結構ですよ。今後一切こちらとは関わらないだけですので。そう微笑むと必死に止める社長たちに会釈し、エントランスを出た。後ろからは姉に対しての怒りが爆発した専務の怒鳴り声が響いていた。お前、最後のチャンスを壊しやがって。クビだ。まあ、本当にクビになったとしても当然の結果だと思う。私は颯爽と姉の会社を後にした。後日、母からはすごい勢いで電話がかかってきた。なんてことしてくれたの？ミオがあんたのせいでクビになったって聞いたのよ。ひどいじゃない。なんで私のせいになっているのかはわからないが、焦りに焦った母は滑稽だ。私のせいじゃないわよ。お姉ちゃんが私を追い返したから上に怒られちゃっただけよ。明るい声でそう返すと、母の怒りは一瞬で頂点へ達したようだ。私たちへの復讐のつもり？いくらなんでもこんなのひどすぎるわ。あんたを訴えてやるから。私を訴えたところで勝ち目はないと思うのだが、勝手にすればいい。私は気の抜けた返事をすると、今度は姉が出てきた。いい加減にしなさいよ。こんなことしてただじゃ済まないから、覚えてなさい。逆にどんな仕返しをしてくれるのか楽しみだ。そうね、覚えておくわ。ところで会社の経営は大丈夫なのかしら。のんきな私の言葉に、姉も我慢の限界だったようだ。大丈夫なわけないでしょ。私という人間をクビにしてまで、あんたの指導を受けたいくらいだもの。重要人物を失ってまで立て直したいなんて、よっぽど追い詰められていたのね。そんなに姉が重要な立場にいるとは思えないが、姉は自意識過剰なようだ。平社員一人クビにするくらいすぐでしょう。それにしてもあなたのせいでこれからかなりの損害が出るでしょうね。それだけ言うと電話を切ろうとした。待って、しおり、お願いよ。コンサルもう一度引き受けて。そしたら私のクビもなかったことになると思うの。姉の処分が取り消しになるとは思えないが、彼女は必死で訴えている。そうかしらね。私のその返事に考え直してくれるのではないかと期待した姉。そうよ。あなたは会社にとって必要な存在なの。今度は私を持ち上げて乗せようとする作戦に出たようだ。まあ、乗ってあげてもいいだろう。わかったわ。コンサル引き受ける。それだけ言うと電話を切った。後日、その旨を姉の会社に伝えると何度もお礼を言われた。会社は何とか赤字傾向を食い止めることができたが、姉の処分が取り消されることはなかった。どうして処分取り消されないのよ。そう私に訴えられても知ったことではない。そもそもあんな失態を犯した社員をまた雇ってあげる会社がどこにあるのだろうか。残念ね。私にはそちらの会社事情はわからないから。まだ何か言い返しているようだが、私はそれを無視して電話を切った。こんなことに構っている暇はない。私には次から次へと依頼が舞い込んでくるのだ。父親が定年退職し、姉は仕事を失ってしまった今、実家は将来に不安を抱えていることだろう。母も働きに出ればいいと思うのだが、社会経験がないので踏み出すのは難しいだろう。まあ、全部自業自得だから仕方がない。私は稼いだお金でおば夫婦にマンションを買ってあげた。今まで支えてくれた恩返しができたと思う。